使うことの喜びを文録チャンネル。どうも文録です。今日はですね、こちらのノートを紹介します。エディットっていうね、有名なノートなんですけど、エディットって言ったら手帳の方が有名なんですけどね、マークスが出しているシリーズで、結構ね、僕このマークスのノート前々から気になってたんですよ。それで3ヶ月ぐらい前に購入したのかな。で、その後ね、レビューしようと思いつつ、なんか時が過ぎていって、結局ね、これ開封しないままね、3ヶ月ぐらい経っちゃったって感じなんですけど、今日やっとね、開けてみます。はい、柔らかいな。結構ソフトカバーですね。なんかもやみたいなものを感じるんですけど、これは水気なのかな。ちょっと開封してなくて湿気が入っちゃったのかな。少しもやがを感じますね。とっても柔らかい感じの表紙になってますね。青い線が入ってるっていうね、ブルーグリッドということになってますね。で、全部で208ページ英語のサイズとなってます。で、裏を見るとブルーグリッドノートブック、サテンのしおり紐付き、日本製、文字だけでなく図表やイラストも描きやすいライトブルーの5ミリ方眼ノートですということです。はい、editmarks.jp。 じゃあこのバンドを外して、この帯は取ります。僕はね、こういう帯はね、すぐ取って捨てちゃうんで、もうこれは捨てます。コレクターの人はね、ああいうの取っとくんでしょうね。ここにエディットの文字がありますね。これ素材何なのかな。紙っぽい気がするな。でもちょっと表紙は結構ね、頑丈な感じがしますよ。紙なのかな。もしかしたらね、合皮なのかもしれない。でもなんか紙っぽい気がしますけどね。感触としては紙という気がします。はい、で、中はこういう感じですね。まずはここは好きなことを書けるようになってますね。自分の連絡先を書いてもいいと思うし、なんか信念とか書いてもいいと思います。はい、で、ページはこんな感じですね。これフラットに開けますね。こうやってフラットに開けるタイプです。で、こういう感じですね。特にポケットとかはないですね。で、これが最後のページ、メイドインジャパン。やっぱりね、こういうノートね、日本製のノートってね、非常に質が高いんで、日本製というだけでやっぱ安心感がありますね。マークスはどんな感じなのかなっていう感じなんですけど、ここにね、線が引いてありますね。他は点線なんですけど、ここだけ実線になってますね。見出しを書いてここから書き始めるみたいなね、そんな感じだと思います。結構、これがしおりか。しおりはシンプルですね。結構ね、上質紙みたいな感じの紙ですね。これ国用のキャンパスノートみたいな感じの、そんな印象を受けるんですけど、紙質的にはね。実際書いてみないとね、どんな感じかわかんないんで、書いてみます。こちらのペリカンの M400、 これで書いてみますね。ここに2行あるんですよ。この2行で見出しを書いていくという感じですよね。マークス、エディット。全然にじまないし、いい感じで書けてますね。すべすべしてるし、滑らかに書けたんで、いい感じのノートだと思います。で、全然にじんでないじゃないですか。なかなか優秀じゃないですか、これ。キャンパスノートだったらね、万年筆だとにじんだりするんで、大丈夫ですね。裏抜けも全然してないんで、これすごいぞ。これはいいノートだと思います。ボールペンで書いてみよう。ウォーターボールペンでも気持ちよく書けますね。シャープペンシル。
はい、シャーペンも難なくクリアですね。じゃあゲル塩基いってみましょう。さくらクラフトラボ001。あー、どんなねペン種にもマッチしますね。いい感じに書けますね、これ。とてもいいと思います。あとはもう好みかな。うん、僕はこのちょっとこの色がね全体的に青さを感じさせるんで、この青さが結構ね僕は気になるかな。ビジネスシーンに使えそうですよね。なんかここに議題を書いて、ここにね箇条書きで何か書いていくみたいなね、そういう使い方が合ってる気がしますね、これは。うん、これはね仕事の方で使っていこうかななんてね、そんな風に考えています。